50代の女性がエレガントに全ての開運をするのなら、ハイレア S ランクホワイトベリルの美しさをご堪能ください。女性の肌色を美しく見せるカラーですよね。桃月が2年かけて世界中から集めた貴重なパワーストーンです。長年のリピーター様にお誕生日プレゼントでご用意しました。おめでとうございます。白魔術も同時にお届け、スピリチュアルコラージュ封筒でお送りします。お品はすべて A ランク以上の完全オーダーメイド。大好評の占いサブスク880円。毎月10分霊視鑑定のご質問もご遠慮なく。おまじない占い師桃月純まで DM くださいね。お待ちしています。